こんにちは。今回ご紹介するのは、芋虫コスプレストラップコレクションです。こちらはですね、海洋堂の1回300円のガチャガチャの商品になります。これはですね、以前発売されていた芋虫のリアルなストラップがあったんですが、その中から、アゲハチョウの幼虫ですかね。それをコスプレさせたという面白い商品になっています。ラインナップは全部で6種類ですね。早速見てみたいと思います。まずは、これですね。チョコバナもどき。チョコバナナですね。チョコバナナを芋虫にしたようなものです。それから、メカロボアゲハ。これは何でしょうね。これだけちょっと元ネタがわからないのですが、芋虫の生態を調査するため、英国の北部で秘密裏に製作された最新鋭のロボット。その怪しげな見た目と奇怪な動作音から、諸外国から何か別の目的があるのではないかと推測されている。生活防水だが雨に弱いという致命的な欠陥を持つということで、元ネタがこれだけちょっとわかりません。もし分かる方がいれば教えていただきたいと思います。それから、これですね。七北トレイナー。これはもう新幹線ですね、思いっきり。新幹線のパロディになります。から、紫半妖。これはエヴァンゲリオンですね。そして、糸吐きモスガということで、これは、モスラですね。モスラのパロディですね。これが面白いですね。桃の風マダラということで、これは桃黒ですね。桃黒をパロディった幼虫になってますね。実際、今日は2つ用意しましたので、早速見ていきたいと思います。こちらですね。紫半妖ですね。もう、そのまんまエヴァンゲリオンの形になってます。面白いですね。で、これですね、ストラップがついてますので、こうぶら下げたりできますね。それから素材がですね、意外と柔らかくて、折り曲げるとギュッとこう形が変えれるようになってますね。こんな感じで柔らか素材でできてます。そしてもう一つが、先ほど見たチョコバナナのバージョンですね。これももう見た目美味しそうですね、なんか。これも同じように柔らかい素材でできてますので、形が変えれてぶら下げれるという。今回は芋コスということで、海洋堂300円のガチャガチャの商品をご紹介いたしました。これからもいろいろな商品を紹介していきますので、ぜひともチャンネル登録をお願いいたします。